トムのソロキャンプ企画の準備中です。とりあえずあったかいシラフは持ってきました。なんだのシラフ、あとアスワさんもノアカリ持ってきました。かわいい調味料とか使うのかわからない。本当のソロキャンプを始めたので、ね、楽しみです。頑張ります。準備します。今日はおこもりキャンプをするということで、私のギアじゃちょっと足りないものがあるので、足りないものを買い足しにあるところに来ております。楽しみ。そう、私のテントだったらちょっとちっちゃくて、おこもりキャンプってこたつとかを置くんだけど、それができないから大きいテントをまず買いに行きたいと思います。ここは、小川グランドロッジさんです。イエーイ。すごい、もう早速大きいテントがあります。これが良くない？もうかっこよくない？やばい。こういうことなんですね、おこもりキャンプっていうのは。良くない？これ寝てるんかな。前室にこたつがあって、奥に寝れるスペースがあります。もうこれでいいねんけどこれでいいけど、もうちょっと見て回りましょうか。これ外から見てもめっちゃ可愛いやん。これ欲しかったんです。これ買おう。わあ、かっこいい。これもうコモリだとあれか。こんにちは。よろしくお願いします。すいません。おこもりキャンプがしたくて、それができるぐらいの大きめの、だけど一人で行けるぐらいのサイズのテント探してるんですけれども、はい、どういうのがいいんですかね。最初見ていただいたサイズ感のも、はい、ちゃんと前室もあって、寝る場所もちゃんとセパレートされてるので、うんうん、使い分けれた方がいいんですかね、おこもりキャンプっていうのは。それか、しかも一室だけでも、うん、うわー、でもこれもかっこいいな、四角いの。うわー、窓みたいになってる。これも可愛くない？形も。うわー、うわー、広い。これ車につけれるんですか？車に、はい、直接。どんな車にもつけれるんですか？170センチから200センチまでの車高であれば。なるほど、はい、わいいな、そんなんな。この景色です。めっちゃいいけど、どうしよう、あれかこれかやな。これもかっこいいな。もう一回見に行こう。やっぱこれもいいな、これもいいな。やっぱり入ってみよう。こたつあって、こっちに寝る部屋がある。コットが置かれてます。このコットいいな。見える？なんか何かを入れれるものがついてる。このこともいいな。これ欲しいな、これ。アルパカ、どっちが良かったと思う？もう一回見に行こう。わあ、やっぱこっちもいいやん。どうしたらいい？でも部屋が分けれる方がいい気がする。なんかおこもりっ
ほい。あっちかな。あっちかな。あっちにしようかな。こっちにしよう。こっちの方がなんかおこもりに良さそう。広いし。私、はい、一人で建てるんですけど、はい、そうなるとこっちとあっちどっちの方があれですか、建てやすいですか。まあ、あっちの方が建てやすい。やっぱり一人だと建てやすいです。じゃああっちだな。簡単に揺らぐ。車出ること前提じゃなくても、はい、あれ閉じちゃえば、うんうん、一つの選択肢で使うこと。なるほど、うんうんうん、下はあのフロアないんで、あの地面直接地面なんですけど、うんうんうん、泳いただければ全然中で座っていただいたりもできるかなと思います。なるほど、はい、これでもスカートついてるから外気あんまり入らないですか。そうですね、はい、ちゃんとスカートもついてるんで、うん、冬も、うんうん、じゃあこっちだな。立てやすい方が絶対いいもん。これいくらですか。85,800円。はい、これにしようか。私でも立てれる方が絶対にいいから。これかわいいし、窓、お家みたいじゃん、かわいい。じゃあこれにしようかな。あと私が絶対に欲しかったあのキャリーワゴンみたいなやつ、あれを買う。こういうのがあるとないとで全然キャンプのスムーズさが違うので、これは買いましょう。これ欲しい。これアルパカ23,980円。よくない？これお家でも使えるよね。お家も可愛くなっちゃうよね。これ買おう。さっきのテントにはラグが必要だから、ラグを見ましょう。ここじゃん、ラグコーナー、かわいい。どうしよう。これもかわいいな、かっこいいやつ。これもかわいい。これって広げたりもできますか。ありがとうございます。これめっちゃいいな。裏が柔らかい、はあ、ブランケットとしても。なるほど、はい、下にも敷けるし、はい、ブランケットにもなる。今日は四隅に穴もついてるので、うんうん、固定もできます。なるほど。かわいいじゃん。これかも。これもかわいいじゃんね。これ1個で足りるの？あの広さに2個いるんじゃない？この椅子もかわいい。ハイバッグいいよな、やっぱり。みんな長い方がいいんだよな、結局座面はな。かわいいじゃん。どうするの。こんなにかわいいやつが揃って、これがかわいいじゃん。もう3ついるんじゃない。敷いてくれるそうです。すいません。かわいいじゃん。うわぁ、2枚でちょうどだ。これだけ広いっていうことが伝わりますか、皆さん。かわいいじゃん。これかな。これかもな。かわいすぎる。かわいすぎるやろ、このラグ。どうしよう、黒もかわいかったよな。わー、いいなー。雰囲気が変わるな。わあ、3つという手もあります。黒、黒もいいな。
三つありですか。三つありだということです。え、三つにしようかな。コットンの下に敷くというのもあるよね。三つ買っちゃう。そんなお金ある？これって1枚いくらですか？全部違うのかな、値段が。8580円。買えるな。やりすぎてる。私やりすぎてる。大丈夫。なんか初回の放送の時も私買いすぎててな、買いすぎる癖あるの。絶対に良くないと思う。普通に人として 2でいこうか。黒も可愛いけど、どうしようか。やっぱ決められへんからな。やっぱな、決められへんから、3いきましょう。3いきましょう。これって焚き火に強いですか。はい、これは一応何年の加工はされてなくて、はい、普通のなんですけど、何年のブランケットもあります。あるんですか。もあります。見ていいですか。あ、ぜひぜひ。はい、選択肢増えた。やばいじゃん。でもサイズが、はい、あ、シンプルタイプだ。これ L の L、F と L タイプ。これだと焚き火の手とかでもいい。焚き火にもいいんだ。何年加工っていうのは火に強いってことなんですか。なるほど。キャンプ行ったら絶対焚き火するしな。シンプルなのもかっこいいやんね。焚き火に強い方がいいか。でもこの柄かわいいよね。どうしよう。一生決められへん気がする。M だったら、あ、サイズ違いがあるんだ。ボタンがついてるので、わぁ、この肩から入れることが、はい、できます。めっちゃいい。そうか、それだと焚き火の周りでそれを着て巻いて温まることができる。いいな。それいいな。それは別に欲しいな。あ、それは着る用として欲しい。可愛いです。いいことを思いつきました。この柄のやつを2枚買って、燃えないやつを1個買おう。じゃあ私のテントと下にシクラグと、キャリーワゴンを買うもの決めたので、購入していきたいと思います。無事購入が終わりました。イエーイ。買いすぎてるけど、アルパカをこのゴミ箱、トラッシュケースだっけに入れてもらいました。だからゴミ箱もこれで使えるし、あと結局ラグはこの2つにして、あの燃えないやつは羽織るタイプにしました。あとさっきの激ヤバかっこいいテント、早速向かうか、キャンプ場に。これ立てなあかんし、立てるの3時間ぐらいかかりそうし。私行きましょう。